皆さんこんにちは、ゼンです。今からね、セントレアから上海に向けてのフライトレビューの方をね、していきたいと思います。で、後ろにの、映っているのが今日、搭乗予定の機体ですね。アバスの320。セントレアは、やっぱり小型機がメインですね。一部ね、太平洋横断などする機体に関しては、中型機、787なども使っているんですけども、中国戦に関しては、320こういうもの737っていうのが主体のようですね。はい。今日もね、台風がね、来ております。長崎と上海の間に、台風19号が、渋滞してますので、どういう感じなのかね、真上をね、通過する分だけなので、特に揺れはないかなとは思っておりますけれど、そこら辺もレビューできたらいいかなと思っております。伊庭さん3人なので、どこの実際にしても同じぐらいですね。到着待ちでやります。充電ケーブルがお話しになり、この電話のポケットにお使いください。なお、これより先のエアラインのご使用はおやめくださいませ。皆様のご協力をお願い申し上げます。
your toilet are ready for takeoff. Please make sure your tables are fully fastened and your cell phones have been switched to airplane mode. Thank you. 皆様、当機をまもなく離陸いたします。お目々のベルト、並びに携帯電話が機内モードに設定されているか、今一度お確かめくださいませ。ご飯とあと魚の煮物ですね。フィッシュを選んだんですけれど、結構美味しそうですよね。これは何かな。これはゼリーみたいなやつでしたね。あんまり美味しくなかったんですよね。昨日フライトにもあったんですけどね。はい、じゃあ食べてみたいと思います。結構味濃くつけてあって美味しいですね。ポテトサラダも美味しい。結構どこもレベル上がってますね。長崎沖ですね、東シナ海を飛んでいくと思うんですけど真っ白です。揺れはほとんどないですね。